市神岡北日本花火工業による打ち上げです。花火の町大曲の洗練されたスタイルの花火をどうぞお楽しみください。それではオープニングです。4号3発を打ち上げます。皆様ご一緒にカウントダウンを始めましょう。5、4、3、2、1、点火。続きまして5号リクエスト花火に入ります。クラウドファンディングの募集にて花火を愛する方からの5号玉のリクエストご協賛をいただきました。誠にありがとうございます。華麗な芸術玉を一発ずつ打ち上げてまいります。第1号天空のクジャク花火様のご提供です。第2号光の曼荼羅荒野の花火月様のご提供です。第3号夜間飛行高松夏子様のご提供です。ありがとうございます。さらにフィナーレのスターマインの中で高地茂彦様ご提供による紫緑スパンコール八方咲きを打ち上げます。ご購入リクエスト協賛をいただいた4名様誠にありがとうございました。続いては5号芸術玉コレクションです。岩手内陸ではあまり見ることのできない愛知県と山梨県の花火業者の4号創作すいません5号創作玉を打ち上げます。愛知県蒲郡市加藤演歌スプリングスの時計草山梨県市川三郷町マルボウ3発ございます。結晶花続いて中央虹分身グラデーションありがとうございました。短い時間でしたありがとうございました。いよいよフィナーレに参ります。秋
秋田県大仙市上岡にて創業121年にわたり大曲の花火を作り続けてきた花火業者北日本花火工業、花火の常識を覆す芸術的な花火を次々と開発する未来花火のパイオニアです。大曲スタイルの扇打ちスターマインをどうぞお楽しみください。なお、これより打ち